それでは伊藤知事にお二人の結婚成立宣言をお願いしたいと思います。今日の私の役割はお二人の結婚の宣言をすることであります。まさかの娘ちゃん、本当におめでとうございます。まだ自分の結婚式でですね、ちょっと緊張してる。今の私は大体そういう状況でまいります。ブリブー君も私としてちょっと体つぶれませんかね。体つぶれが似てるのではないかと思いますが、やっぱり鹿児島の伝統を踏んで横ばいの口くい、しかも根性があっていい男です。さくらちゃんはそのブリブー君好きなんだったから、これからずっと一生仲良く、しかも二人で幸せに過ごしていただきたいと思います。でやがて多分子供さんが頑張れるかと思いますので、また子供と一緒に明るい家庭を築いていただきたいと思います。いろんな夢なら、ユンケラ80体ぐらい、80ぐらいの夢ができるのではないかと思いますが、ずっと見ていました。一番寂しそうなのは、ミサキング君であります。なんとなくミサキング の眉毛の、機械の方の眉毛がさらにさらに落ちてきているのではないかと思いますが、やがてまたミサキング君も、たぶん、彼女をつけて、本当にお二人、素晴らしいお二人であります。で、皆さん方と一緒になって、この結婚宣言をしなければいけません。私が今から読み上げますので、後で皆さん方にご同意をいただきたいと思います。新郎ブリブー君と新婦さくらさんは、今皆様の前において永遠の変わらぬ愛を誓いました。この結婚に意義がなければ、ご列席の皆様方の庶民の拍手をいただきたいと思います。大変温かい拍手をいただきまして、お二人の結婚式、皆さん方にも庶民ということであります。今日は一日、これからいろんなイベントがあるようでありますので、ここにいらっしゃる多くの子供さん、そしてお付き合いの付き添いの方と一緒に楽しい一日を過ごしていただきたいと思いますし、またここにいる家の皆さん、先ほどドラマ見させていただきましたが、一緒になって鹿児島を元気にしましょう。それはブリブー君とさくらちゃんで与えてもらうし、ここにいる皆さん方、ゆるキャラのみんなの仕事でもあります。そして鹿児島がより大きく、より元気になるように一緒に頑張りたいと思います。本日は誠におめでとうございます。伊藤知事、ありがとうございました。さて、それではここで、去年東京お台場で、そして今年1月東京ドームで行われましたゆるくないゆるキャラダンス選手権というものがございまして、それで審査員